痛い。食べようか。食べるか。今日はグラタングラタンチンしチン。オッケー。いらんのだったらいいけど、それと、うんそのタコチコはうんあげる。インスタの味噌汁いる？痛い。味噌汁いる？痛い。で、明日お母さんにご飯やんけど、おかずあるのさ、豚肉とキャベツのなんとかと餃子がある。アクション。多分さくらの顔教えてるか。何？ちょっとご飯作りたいんだけど、ジャンプじゃで。うん。のんちゃん。何？のんちゃん。何？これじゃ。何これじゃ。おお、怒られた。のんちゃん。痛い。うい。これやったらパッと。さくらもっとやれ。うい。はい。めっちゃ怒ってるよ。何この怒ってるの？ババだよ。怒らんで。痛い。冷たい出てる。これ。